おはようございます。ジンギター工房の神谷です。いつもご視聴ありがとうございます。本日はみんな大好き実験検証動画でございます。皆さんこんな話を聞いたことないですかね。これなんですけど、テンション弱くしたいんで、テールピース上げてセッティングしてもらえますかね。聞いて。この前さ、テールピース上げたんだよ、少し。そしたらテンション弱くなってさ、すっげえ弾きやすくなったよ。今日のお題は、レスポールとかのストップテールピースありますよね。あれの上下位置によって、果たしてテンション感は変わるのか変わらないのかの、検証動画です。はじめに結論を言いますと、テールピースの上下位置によってテンション感が変わるのかというのは間違いでもあり正しくもあります。で、まずはじめに今回の動画で、用意した機械がこちら、ニュートンメーターですね。で、これニュートン表示とグラム表示と両方できるんですね。このように押し込んでいくと、何グラムの力で今押しているのかっていうのが数値でわかるんですよ。で、もちろん引っ張ることもできます。今回はですね、指で押した時の横弦した時の重さとかそういうのを測りたいので、グラム表示で計測したいと思います。ニュートン表示でも数値が出るので、重いとか軽いとかね、そういう判断はつくんですけれど、これ物理のお勉強なので、確か三角関数とかを使えば、今回やる実験の計算だとか、証明はできるんですけれど、実際に実験をして動画でね、見ていただいた方が説得力があると思いますので、ぜひ皆さん最後まで、ご覧ください。で、まず、大まかに今日の流れを説明します。4つに分けて検証していきます。1つ目、ブリッジサドルにかかる重さを計測します。で、2つ目、スケールの違いによって横弦した時の重さの計測をします。で、3つ目、テールピースの上下位置の違いによって横弦した時の重さの計測をします。で、4つ目、ベンド方向。いわゆるビブラートとかチョーキングとかですね、その左右の方向に対しての重さを計測していきます。はい、それでは行ってみましょうか。まずですね、どういうセッティングというか実験の方法を行ったかと言いますと、このようにニュートンメーターの先端をですね、ブリッジサドルの頂点と見立てて弦を張りました。こんな感じですね。テールピースとブリッジサドルの距離っていうのはレスポールとほぼ同じ間隔にしてます。使用する弦は5弦ですね。チューニングは A にチューニングしてます。で、当然なんですけれど、計測する前には十分に弦を伸ばしたりして、馴染ませて、スケールを変えたりですとか、テールピースのね、角度、位置を変えたりとかいろいろやっていくうちに、サドルに乗っかってる部分のこの弦が折れ目がついちゃうこととかってあるんですよ。で、そういう風な折れ目がついちゃってると、正確な計測ができなくなるので、そのたんびに新しい弦に変えてます。こんなことだったらバラ弦を仕入れてからやるべきだったんですけど、5弦だけないセット弦が大量に増えてしまいました。はい。それから角度は24度と9度でまずは計測してます。で、これはだいたいレスポールのテールピースを一番ボディに近づけた場合、ベタ付けにした場合に、だいたいね、23度か4度ぐらいだったんですね。テールピースのあれを上げていくと、角度がだいたい8度とか9度ぐらいまで浅くなるんですよ。なので、9度と24度で計測しました。これは年代にもよってね、いろいろ違ってくると思うんですけれど。はい。では、まず24度角からいってみます。はい、こんな感じで、徐々にチューニングを合わせていって、ちょうどこれが今 A ですね。はい。で、結果はですね、1928g でした。ギリギリでしたね。実はこのニュートンメーター2キロまでしか測れないんですよ。で、まさか2キロは超えないだろうなんて高く食ってたんですけれど、実際こうやって実験してみたら、もうあと数十グラムで2キロいってましたね。
はい。では次は、9度角です。さあ、いくつになるでしょうか。はい。結果は 1041g でした。この辺の感覚っていうのは、大体皆さんわかると思うんですけれど、角度を浅くすればね、ブリッジサドルの部分にかかる力っていうのは弱くなるっていうのは大体わかりますよね。次は、同じ9度の角度なんですけれど、浅い角度なんですが、テールピースをかなり距離を離した状態、このぐらい離した状態で、計測してみました。角度は同じですよ。はい、するとどうなるでしょうか。はい、結果はですね、1068g でした。先ほどの結果と比べると約 27g 違うんですけれど、正確にこの角度をね、設定してるわけではないので、大体こんな感じだろうっていうことで計測してますので、ほぼ誤差ですよね。結果は同じということです。最後、同じ、角度は9度なんですけれど、スケールをすごく極端に短くしてみました。測ってみたらね、491ミリスケールですね。そうするとどうなるでしょうか。はい、657g でした。つまり、スケールが短くなればなるほど、このブリッジサドルへかかる力、要はボディへ押される力ですね。この力というのは、軽くなります。スケールが短くなればなるほど。はい、それでは、2番目の検証に行きます。本題であるテールピースのこの上下位置による計測の前に、まずはスケールの違いによって、横弦した時の重さが、どう変わるか、それを計測していきたいと思います。こんなような装置を考えてみました。とりあえず角度は関係ないので、ペグの部分がナット、要は0フレットだと思ってください。テールピースもこのようにブリッジと、してます。ちょうど12フレットのところにこういうようなものを設置して、この木ネジを上下することによって、現行の設定を行います。で、9V の電池と LED ランプを用意して、弦とネジが接触するときに LED ランプが光るように、してます。その辺に転がってたトラスロットのワッシャーなんですけれど、これの厚みが 2mm だったので、これを使って弦高調整の設定をしてます。で、弦を弾いた時に、この LED ランプが微妙にこうつくかつかないか、そのぐらいの設定に調整してます。こうすることで、セッティングをこういろいろ変えたりとか、いろいろやったとしても、基本的に条件は一緒になりますので、例えばここがわずか 0.23 ミリとか、そのぐらい変わっただけでも重さの計測に影響が出てくると思うんですね。そういった部分を排除するためにこういう装置を考えました。このニュートンメーターを使うにあたってアクリルの板で作ったケースを作りました。ここにこうやってニュートンメーターを入れて、で、この左右のネジで固定できるようになってます。で、ここがセンサーの部分ですね。ちょっとこれだけでは分かりにくいので、図で説明しますとこんな感じになります。左右のボルトを動かすと、このニュートンメーターが微妙にこう上下、調整さすことができるので、これで計測していきたいと思います。このニュートンメーターをこう下げていって、木ネジのところありますよね。で、ここにこう触れた瞬間に LED ランプが点灯しますので、微妙にこうちょっと上に上げて消灯さすっていう位置で測っていきます。それでは最初は 647mm のスケールからです。計測する位置は12フレット上です。
ついたり消えたりしてますよね。でちょうど今これ消えた状態ですね。結果は 90g でした。はい、それでは次 624mm スケールいきます。結構ね、両側のこのアクリルの部分が弦に触れそうで微妙だったんですよね。はい、で結果は、85g でした。はい、次、600mm スケールです。はい、結果は 82g でした。さあ、どんどんいきましょう。次は 570mm スケールですね。結果は 72g でした。では最後 500mm スケールの場合です。結果は 67g でした。はい。ということで、スケールが短くなればなるほど、指板面に対して垂直方向に応弦した場合の重さっていうのは軽くなるっていうことが分かりました。はい。では、いよいよ今回の本題です。3番目の検証です。スケールは 624mm スケールで、計測位置は12フレット上。テールピースの上下位置を変えた時ですね。指板面に対して垂直方向に応弦した時の重さがどう変わるか。これを検証したいと思います。まず最初は24度角からです。レスポールのテールピースをベタ付けにした時の角度とほぼ一緒ですね。結果は 84g でした。じゃあ、これからどんどん浅くしていきます。次は、13度角です。結果は 85g でした。わずか 1g の違いですね。まあ、ほぼ一緒っていうことですよね。次は、6度角いってみましょう。結果は 84g です。全然変わりませんよね。では、極端なケースで計測してみたいと思います。40度角ではどうでしょうか。このぐらい極端な角度ですね。まあ、現実にはセッティングできない角度です。結果は 84g です。じゃあ、さらに鋭角、80度角で検証してみました。さあ、結果はどうでしょうか。はい、これも 84g です。はい、いかがでしたでしょうか。分かっていた方は、まあ当然だよっていうふうに思ってると思うんですけれど、実際こうやってね、検証してみると、より説得力がありますよね。結果をね、ご覧になった通り、テールピースのこの上下の位置によって、まあ要は角度によって、垂直方向へ応弦した時の重さですね。っていうのは全く変わらないっていうことがこれで立証されました。まあもちろんそうなんですけれど、当たり前の話なんですけれど、ここのね、垂直方向で押すこの張力というかテンション感も変わるっていうふうに思ってる方が多いので、今の検証で分かったのはあくまで垂直方向ですからね。これは変わらないっていうことが分かりました。ここが一番重要です。はい。じゃあ、最後の検証です。4番目の検証です。じゃあ、なぜ実際にこうギターを弾いた時にね、同じスケールで同じ弦高にしたにもかかわらず、ゲージも同じですよ。このギターはなんかこう、ちょっとテンション感が強いなとか、このギターはテンション感弱いなとかっていう風に感じるのか。そこが不思議なところですよね。それがなぜなのか。こういう検証をしてみました。今と同じ仕組みで、今度は左右方向、ベンドとかチョーキングをした時の左右の方向の重さ、力を計測したいので、センサー代わりのこの木ネジを弦の横に配置してあげます。木ネジの位置は12フレット上です。押さえる部分は5フレットに設定しました。スケールは 624mm のスケールです。弦とこの木ネジ、センサー代わりであるこの木ネジの部分の距離っていうのは 5mm に設定しました。
これ5ミリのドリルの刃ですね。ここの隙間にこうやって当てて、クリアランスを調整してます。これも弦を弾いた時に、こうわずかにこうもうギリギリ LED のランプがつくかつかないかみたいな感じにしてます。弦が乗っかるサドルの部分っていうのは、こういう丸い鉄の棒を使いました。ちょうどストラトのサドルの頂点と一緒のような感じにしたいので、こういう風にしてます。サドルに弦溝はなくて、手で弦を左右に動かせるようなサドルを模しています。はい、それでは行ってみましょう。最初は24度角です。サドルの弦が乗っかっている部分に注目してください。この2つの動画っていうのは完全に同期させてます。はい。最初の結果は 453g でした。では次、角度を9度角にしました。いってみましょう。はい、結果は 430g ですね。じゃあ次、4度角。かなり平行に近い状態です。はい、結果は 414g でした。ということで、サドルの部分の弦の動きに注目していただくと、一目瞭然なんですけれど、こんな感じですね。角度が浅くなることによって、弦がブリッジを押さえ込む力が弱くなります。結果として、弦がサドル部分で左右方向へ動きやすくなります。なので、ベンドとかチョーキングをすると、弦が動いて針を逃がすので、その結果、テンション感、つまり左右方向への重さが軽くなるということです。はい。では最後におまけ。角度は同じ4度角です。ブリッジサドルに見立てたこの丸の棒、この部分に弦溝をこのように切ってみました。で、検証してみましたが、さてどうなるでしょうか。はい、結果は 451g でした。先ほどの結果がですね、最初の24度角ですね、453g でした。角度を浅くして、今4度で弦溝を切って、ブリッジサドルの部分で弦が動かないようにして計測した結果は 451g なので、このことから、ブリッジサドルのこの部分で弦の動きが抑制されればされるほど、左右方向の重さもほとんど変わらなくなるということがわかりますよね。はい、お疲れ様でした。検証結果のまとめですね。弦がブリッジをボディ方向へ押さえ込もうとする力。これについて、テールピースの上下位置、高さによって、ブリッジをボディへ押さえ込む力が変わります。テールピース位置を上げれば上げるほど押さえ込む力っていうのは弱くなります。で、あと、ブリッジとテールピースの距離を離しても、角度が一緒であれば、押さえ込む力っていうのは一緒です。で、スケールが短くなればなるほど、同じ角度にしても、押さえ込む力っていうのは、軽くなります。次は、横弦した時の重さですね。テールピースの上下位置、高さによって、弦を指板面に対して垂直方向に押さえた時、横弦した時の重さっていうのは全く変わりません。スケールが短くなればなるほど、横弦した時の重さっていうのは軽くなります。
で、じゃあ、テールピースの上下位置を変えると、ものによってはなぜテンション感が変わったように感じるのか。テールピースを上げると、浮かせると、角度が浅くなりますよね。浅くなるということは、弦がブリッジを押さえつける力が弱まります。すると、サドルの頂点の部分で、弦が左右に動きやすくなるんですね。もしくはサドル自体が動きやすくなります。で、ベンドとかチョーキングをした時に、サドルの部分で弦が左右方向へ動いたりすることによって、結果として張力が弱まったっていうふうに感じます。このことから、ブリッジサドルがしっかり固定されてないものになればなるほど、ベンドとかチョーキングをした時にテンション感が弱く感じる。っていう風に推測できます。一番いい例で言うと、ストラトのシンクロトレモロとか、フロイトローズですね。あれっていうのは、ベンドとかチョーキングをした時に、裏のスプリングが伸びるので、フローティングのセッティングにしていれば、テンション感っていうのは弱く感じるはずです。で、一つここでね、疑問点が出てくると思います。そもそも、レスポールのチューンオマチックブリッジのサドルっていうのは、必ず弦の溝が切ってありますよね。ということは、先ほどの検証の結果の通り、その溝に弦がピタッとはまってるっていうことは、そこで弦の動きがかなり抑制されてるってことじゃないですか。仮にテールピースをすごく上げたとしても、それほどテンション感っていうのは、左右方向のテンション感っていうのは変わらないはずなんですよね。で、もしそれで大幅に変わるとか、明らかに体感上変わるっていうんであれば、考えられることとしては、サドルのこのチューンオマチックのコマの部分が、自体が微妙に動いてるだとか、またはチューンオマチックを支えてる両側のこのスタッドですね。この柱自体がこういう風にガタが来てるとかね。結構そういうのってあるんですよ。そういったことが考えられますね。もしくは上げたことによってかなりテンション感が弱くなってるんだっていうその思い込みによって自分が騙されて弱く感じてるっていうことも考えられなくもないです。ちなみに今回触れなかったナットに関してですね、ナットの方も結局考え方としては同じで、ナットの部分からペグへ行く弦の角度ですね。その角度が浅くなればなるほど、ナットを下の方向へ押さえつける力っていうのは弱くなります。で、角度がきつくなればなるほど、下へ押さえつける力が強くなります。ナットの溝っていうのは、左右方向へ動いちゃまずいですよね。あそこの部分っていうのは。左右の方向へは完全に動かなくなってます。こっちの方向ですね。この方向には多少は動いてますよね。ストラトのトレモノをこうやってやった時に、ナットの部分では必ずこういう方向に動いてるはずですから、何が言いたいかっていうと、ナットの部分での弦との摩擦抵抗が少なくなればなるほど、ここに自由度が生まれますよね。ということは、ベンドとかチョーキングした時に、ここが動くことによってテンション感が弱くなる一つの要因にもなってきますよね。考え方としては。例えば、ブラックタスクとか、ローラーナットとか、ローラーナットはあれはあんまりおすすめしませんけれど、摩擦抵抗が少ないっていうふうに謳ってる素材であればあるほど、テンション感を弱く感じさす一つの要因にはなりますね。簡単に結論をまとめ上げますと、テールピースを上げ下げしてテンションが変わるなっていうふうに感じてるのは、間違いでもあり正しくもあります。個々の状態によって変わりますね。テンションが変わるっていうのを、テンションっていうのは、テンションイコール張力ってことなので、張力が変わるっていうことは、音程が変わっちゃいますよね。これってテンションが変わりますよねっていうふうに言われて、言葉通りに解釈してしまうと、音程が変わりますよねってことなので、これは間違いなんですよ。最後にサウンドの話です。テールピースの位置を上げて浮かせた場合、角度が浅くなった場合というのは、ブリッジサドルがボディへ押さえつけられる力が弱まります。で、弱まるということは、ブリッジサドルの部分で弦が振動しやすく、自由度が、余裕が生まれますよね。ということは、
ブリッジサドルからテールピースまでのこの間の短い距離ですけれど、この間で弦が振動しやすくなるんですよね。サドルからテールピース間のこの振動がナットからブリッジサドルまでの振動している部分に影響を与えることによって倍音とか複雑なその周波数っていうのがこっちに混じり合いますよね。なので結果としてサウンドが変わるんだなというふうに私は思ってます。これってステンレスフレットで検証した時と理屈は一緒ですよね。強く押さえた時と弱く押さえた時の違いと一緒ですよね。テールピースをベタ付けにすることによってブリッジサドルの部分での弦の動きが抑制されることによって結果としてちょっと締まったようなまとまったサウンドになると思います。で、これ言い換えればテールピースを少し上げることによって倍音成分とかね、そういう複雑な余計な周波数が混じることによって少し音域が広がったというか、そこまで言っちゃ大げさかもしれませんけれど、一見してサウンド的には豪華に感じるように聞こえるかもしれないです。結局これは好みの問題なので、一番ベタ付けにした時ともう限界まで上に上げた時の差で実際に弾いてみて確かめてみてください。割とね、ネットとかで検索してもそうなんですけれど、テールピースをかなり浮かせた方がサウンド的にはその方がいいっていう風に書いてある記事を多く見かけました。本当にこれ好みの問題ですね。私はね、でもね、どっちかっつうと、ベタ付けにして、芯がしっかりした、ある意味、まとまりのあるような音が好きなんでしょうかね。私自身がベーシストだからかもしれないです。使うエフェクターとか、最終的に作りたいサウンドによっても変わってくるでしょうし、音楽のジャンルによっても、どちらがいい悪いとかって変わってきますよね。はい、お疲れ様でした。疲れますね、こういうのはね。この検証の実験だけでもね、1日半ぐらいかかりましたね。はい、さっきの検証結果で、弁動した時の、重さの違いですね。角度24度にした時に 453g。で、角度9度にした時に 430g。この差が約 23g なんですね。この 23g ってどのぐらいかなっていうふうにいろいろね、見てみたんですけれど、ストリングワインダーがちょうど 25g でした。ちょうどこのぐらいの重さがあるってことですね。サドルの部分で弦が自由に動くことによって、このぐらいの差が出てくるっていうことになります。もうだいぶ桜もそろそろ咲いてきて春って感じですよね。先週はスノーカイトに行ってきたんですけれど、日焼け止めをね、塗り忘れてしまって、こっから下がね、もうボロボロなんですよ、今結構油塗ってるんですけど、ちょうど去年は自粛でスキーとか行けなかったんですよね。今年は雪最高でしたよね。スキーとかスノボーやられる方行きました？めちゃめちゃ最高な雪でしたよ、今年は。といっても家族でスキー行くとほとんど滑れないんですけれど、1本だけ滑って終わりとかね。雪は最高でしたね。おかげさまでスノーカイトも何回か行けて、あんまりギターとか楽器やられてる方っていうのはアウトドア関係やる方が少ないっていう風なことを聞いた記憶があるんですけれど、もしアウトドアとかね、そういうの興味がある方で、スノーカイトとかカイトボーディング、海でやるやつですね。こういったやつに興味がある方がいらっしゃいましたら、ぜひ面白いのでチャレンジしてみてください。最初はね、何クソっていう精神が必要ですけど、もうめちゃめちゃ波に飲み込まれて、もう鼻と口とか耳とかに砂利が入りまくって、もう半べそ状態になりながらようやくね乗れるようになりますけれど、これ乗れるようになるとね、非常に面白いですよ。元アメリカの大統領だったオバマさんがこのカイトボーディングやってましたよね。そんな動画が YouTube とかに上がってましたけど、はい、いかがでしたでしょうか。よろしければ高評価ボタンとチャンネル登録をお願いします。それでは。